2020明治安田生命 J3 リーグ8月30日に雷雨悪天候のため中止順延となった現在トップを走るブラウブリッツ秋田とそして5位の FC 岐阜の対戦。FC 岐阜の松本拓也選手の J3 通算150試合出場達成記念セレモニーです。家族から今花束が贈られました。FC 岐阜のスタメンゴールキーパーはもちろんフル出場の松本、フォーバックで甲斐と橋口のペアを今日選択してきました中田監督、そしてボランチは今日は28番の長島と北谷、今日4試合目の出場ですが初スタメンで2トップは高崎と中島です。一方のブラウブリッツ秋田のスターティングメンバー、ゴールキーパーは田中雄大、フォーバック、センターバックはハン・ホガンと千田のコンビ、これが17試合目になります。サイドハーフ今日は久富と茂を持ってきています。そしてトップ今日は前節に続き田中と斉藤のペアを選択しています。さあここにボールが出てエリア内に入ってシュートはクロスバーに当たる。いい形でシュートは行きましたけれどもクロスバークロスを入れられるか、中に入れてヘッドは合わない、キーパーが抑えてどうだ、押し込んだがこれはゴールを認められました。オンゴールのような形、クリアをしようとした25番の橋口拓也のボールがゴールの中に転がっていきました。さあ繋いで中に入れてヘッドはゴール、ボレーシュートドンピシャ。後半立ち上がり早々2対0、千田海斗の7試合ぶり3ゴール目。中を通すがこれをカットした、そして無人のゴールにボールが転がっていって入った、3点目。不用意に松本も飛び出していた、無人のゴールにボールを入れ込まれてしまいました。15番の江口、中島からボールを受けてもう一度これをカットされる。ブラウブリッツ秋田、長いボールをこれも長いボールを入れてどうだ、入った4点目。前目に出ていた松本、狙いすましたかのようなこれも江口、今日2ゴール目。中にボールを入れる山田、ヘッドで落としてシュート入った、ゴール5点目。後半の18分、山田が柔らかいボールをクロス中に入れてヘッドで落とす、すべて左足、キーパーも体には当てているんですが田中直樹です。ファーサイドかゴール正面でヘッドで落として前田良一、まだ今シーズンここまでゴールはありません。山田直之ショートコーナーを使ってきて逆サイドにヘッドは正面、前田のシュートは正面。パスがつながってシュートは打てるか、シュートは打てない、前田ですがシュートは打てない、シュートは相原、左足のシュートはポストの右、ここで試合終了。結果今シーズン最多得点5対0で FC 岐阜を退けましたブラウブリッツ秋田、勝ち点を53に伸ばすことになりました。